ご視聴いただきありがとうございます。ボーカルスタイリストの西です。今回はビーズの稲葉浩志さんの魅力をボイストレーナー目線で深掘りしていきます。第一線で活躍され続けているっていうのは もちろん魅力もあると思うんですけれど、努力されている先のズバ抜けた能力っていうのもあるんだと思います。稲葉さんといえば音域の広さ、ハイトーンの発声が魅力であることは間違いないと思うんですけれど、それ以外の魅力も深掘りしていきたいなと思っています。まずは音域を調べました。稲葉さんといえばやはりハイトーン、それは間違いないんで一応音域っていうのも調べてみたんですけれど、かなり曲数あるんで全曲を短時間で確認することができなかったので、大体この辺かなっていう感じでお楽しみください。一応ソロアルバムも調査しました。まずはファルセットの最高音を調査するんですけれど、ファルセットというかシャフトというか、今回はそれの最高音ということで昇進の B の5番しです。このあたりのシャウトが一番の高い音かなと思います。最後のシャウトのところですね。すごい高くって、このあたりの音域を出そうと思うと、ハイトーンの練習ではなくって、もうこれポイントなんですけれど、ハイトーンの強化の練習ではなく、音域を広げる練習をしなければいけないっていうことなんですよ。これ全然違うんですが、混同されがちな考え方で、音域を広げないとハイトーンの練習ってできないんですね。そういう順番なんですよ。言葉にすると当然でしょって思われる方多くいらっしゃると思うんですけれど、書籍とか動画でも一緒くたにされているものをよく見かけます。つまり、どんな変な声でも歌に使えなさそうな声でも、そのめちゃくちゃ高い音を出せるようにしておいて、その後強化していくっていう手順を踏むのがボイトレ的なんですね。で、稲葉さんはとにかく音域が広いっていうことなんです。ここはもしかしたら、生まれ持ったものもあるかもしれません。声帯が薄く伸びるっていう動きの表現をするんですけれど、まさにそういう運動がなされていると思います。続いて歌メロディーの中での硬い声での高い声、地声、ミックスボイス、ヘッドボイスなどの高い声はA の5番ラという音、リアルシングシェイクスの A メロのコーラス部分です。これはめちゃくちゃやばいです。これよりも高い音でシャウト気味に発声している曲などもあるんですけれど、歌メロディという縛りでいくとおそらくこの曲が一番高いんじゃないかなと思います。ものすごく細く、綺麗なピュアなヘッドボイスですよね。シャウトでもなく、これすごい個人的なことで恐縮なんですけれど、学生時代バンドを組むことってあるじゃないですか。当時僕は歌が下手だったのでボーカルにはなれなかったんですけれど、この曲のドラムを担当したのがバンドでのライブデビューだったんですよね。だから僕にとってはすごい思い出の曲なんですよ。最低音についてはネットの情報でいくつかこの音だろうとかこの曲だろうなっていう風に書いてあったんですけれど、各社ストリーミングサービスではビーズって聞くことができない曲ばかりだったので今回調べることができませんでした。すみません。今の時代何でもネットで聞けるだろうと思っていたんですけれど、アーティストがストリーミングで解禁していないことってありますからね。これはもう仕方ないかなと思います。ただ断言はできないんですけれど、 YouTube とかストリーミングでも聞ける声で確認したところ 2.5 オクターブから3オクターブぐらいの音域は確認できました。最低音の楽曲が見つからなかっただけで、録音されている声で確認できる声、おそらく男性の3オクターブって結構驚異的なんですよ。もちろん稲葉さんの場合は上の方に広いかなり高い声が出るっていうことですね。ちなみにネットでは 3.5 オクターブくらいっていう風に書かれていたんで、もしかするとライブとかでめちゃくちゃ低い声を使われているとか、逆にもっともっと高い声を使われているっていう可能性もあるのかなと思います。そもそもなんでこんなに高いのか、そしてなんでこんなに軽々と出せるのか、このあたりを探っていきたいなと思います。稲葉さんの歌唱テクニックなんですけれど、これはもう歌が上手と言われているような人がやられる表現テクニックは一通りやられている印象です。そんなに多くかかるわけじゃないんですけれど、ビブラート、そしてしゃくりとかフォール、目立っていたのはもうこれも皆さんイメージ通りだと思うんですけれど、語尾につけられるひっくり返すような声、もう随所に聞くことができますよね。これって癖になっていらっしゃると思うので、あえてやっているということでもないと思うんですけれど、発声的観点で言うとぜひ皆さんもやるべきなんじゃないかなって思うぐらいにメリットの多いテクニックなんですよ。もちろんすごい癖が強いテクニックなので好き嫌いは分かれると思うんですけれど、稲葉さんっぽく歌いたいなら絶対に真似すべきポイントなんですね。どういうことかというと、稲葉さんの発声ってとにかく地声が強いんですよ。地声が強いというのは細かく言うと声帯と呼ばれる2枚のひだ
がぶつかり合う原音が大きいっていうことなんですけれど、つまり結構負荷はかかっている状態なんですね。まあ、基礎体力のようなものがあるから声が潰れないだけで、声帯がすごく振動している、そして超高音も出すことが多いので、とにかく筋肉運動は半端ないっていうのは、まあ、想像に難くないじゃないですか。それを語尾のひっくり返すテクニックを使うだけで弛緩の役割を果たしてくれるんです。緊張していた筋肉をふっと逃がしてあげるようなイメージですね。だから表現としても癖付けができるし、筋肉の弛緩にも役立つしということで、いいことづくめなんですよ。ロック的な印象を与えることもできるし、超高音を出される方は結構やっているイメージがありますよね。まあ、勝手にやれちゃうということもあると思うんですけれど、これはあえてやって損はない、高音発声とセットで考えると良いテクニックだと思います。あと表現的なことを分析すると、ダイナミクスのあり方、一般的に静かに歌うところと激しいところ、それって息の漏らし加減で調整する方が多いのかなと思うんですけれど、稲葉さんって低音域、静かに歌う場所もそこまで息を漏らしたりはしないんですよね。ちょっと難しい言い方をすると、声帯の閉鎖加減、基本的には稲葉さんってその声帯の閉鎖を強めて固い声で歌われています。高い声よりはその閉鎖力っていうのを、まあ、低いところでは弱めて、多少柔らかさがあるといえばあるんですけれど、それよりは鼻腔共鳴で調節しているんですよね。鼻腔共鳴を低いところでは弱めて、口の響きに比重を持たせた声を使ってダイナミクスを表現している印象でした。これボイストレーナーとしてはめちゃくちゃ怒られそうなんですけれど、すごくわかりやすく言うと、高音域の方が低音域より頑張っているっていうイメージで歌い分けしている感じです。これでイメージしてくださる方絶対いますよね。ボイトレの現場では脱力してっていう言い方があるんですけれど、ハイトーンの発声とかロックをロックらしく歌おうと思ったら、力を抜いてばかりはいられないことだって結構あるわけですよ。その力加減の差でダイナミクスをつけるっていうのも結構あるんですけれど、それが稲葉さんはすごく顕著に現れてるんじゃないかなと思います。本当に雑な怒られそうな言い方をしてしまいました。あとはシャウトですね。これはビーズがお好きな方であればイメージ湧くかもしれないんですけれど、実はよく聞くとしょっちゅうシャウトをしているわけではないんですよね。ビーズイコールシャウトってイメージあると思うんですけれど、意外とそうでもない。本当に効果的だと思われる部分しかやられていない、これは結構意外なポイントなんじゃないかなと思うんです。めちゃくちゃシンプルに言うと、ほとんどは綺麗な発声でピュアなミックスボイス、ピュアなヘッドボイスで歌われている。シャウトしている曲の方が実は少ない印象なんですよね。だけどたまにめちゃくちゃかっこいい息漏れさせたそのシャウト、叫び声を使う、そしてそれも完成度がやたら高い、こういったイメージじゃないかなと思います。まあ、だから意外とビーズを、まあ、こんな風に表現されている方いないと思うんですが、あえて恐れを知らずして言うんですけれど、めちゃくちゃ綺麗な発声のボーカリストが稲葉さんなんですね。これあえて言う理由は、稲葉さんって歌唱テクニックとか高音発声といった観点で語られがちだし、あんまりビーズを聞かない人にとってその発声能力とか丁寧さって想像つきにくい部分じゃないかなと思うんですけれど、まあ、勢いでコピーする方っていうのもいると思うんですけれど、稲葉さんの魅力はその発声、特に完璧なベルティング奏法にあるんじゃないかなと思いました。まず稲葉さんの声を聞いて僕はいつも思うんですけれど、声が細いっていうことなんです。これ当然ながら悪口じゃないですよ。実は発声、特にベルティング奏法と呼ばれるチェストボイス、ミックスボイス、ヘッドボイスといった複数種類の異なる発声を一本化させて歌う、下から上までつながって聞かせるような歌い方において一番大事なのは共鳴バランスなんですよ。これが間違ってしまうと声が区切りごとにひっくり返ってしまったりとか割れてしまったりといったことが起きるんです。もちろんあえて割れさせる、まあ、つまりシャウト気味の発声にしたいのであれば息を漏らすこともあるんですけれど、ピュアな発声に仕向けていくのであれば、その場所場所で、音の高さに見合った鼻、口、喉の響きの量を調整していく必要があるんです。楽器をやられている方であればイメージ湧くと思うんですが、イコライザーで周波数を変えますよね。それを声でもやる必要があるということなんです。で、すごく単純な言い方をすると、重い響きは喉で作るわけですが、この響きを持たせたまま高音に向かっていくと重さが顕著になってしまって、高音に上がりづらい、息が漏れやすくなって割れてしまうといったことが起きるわけです。なのでベルティング奏法で重要なのは、高音に向かうにつれて重い響きを取っ払うこと、もっと簡単に言うと細くしていく必要があるんです。で、稲葉さんはそのバ
ランスが本当に完璧で、だからロックというイメージとは裏腹に声細いんですよね。そのおかげで綺麗な高音がどこまでも伸びやかに出るといった印象です。冒頭の音域のセクションでもお伝えしたように、普通出すことができない音域まで綺麗なしっかりした発声ができるのは、もう本当に余計な響きを極限までカットして、ハイの周波数が作り出せる鼻の響きだけに頼り切るということに集中させているんじゃないかなと思うんですよね。で、それは近いところで言うと XJAPAN のトシさんもそうで、意外とこういったハイトーンを出される方はすごく丁寧だし、煩雑にはやられない発声なんです。息の圧力とか突発力みたいな発声ではそういった声って意外と出せないんですよね。たまに高音の練習をされている方で思いっきり息を吐こうとされている方を見かけるんですけれど、実はその逆の方が効率よくハイトーンって出るんです。息の量とかスピードよりも響きを意識してバランス調整される方が、稲葉さんのような綺麗なミックスボイス、ヘッドボイスができるので、そういった部分を意識して完コピするのがいいんじゃないかなと思います。この声はどれくらい細ければ似せることができるかなみたいな感じですね。本当に稲葉さんはハイトーンの大先生のような存在だと思います。今回はB'zの稲葉浩志さんの歌唱力、魅力をボイストレーナー目線で考察しました。本編では伝えなかったんですけれど、稲葉さんの魅力って誰が聞いても稲葉さんだってわかる声であること、これに集約できるんじゃないかなと思うんですよ。だからテクニックとか発声とかは、まあやろうと思えばやれちゃうというか、コピーしようと思えばコピーできちゃうものだと思うんですけれど、なんで歌っててB'zっぽくならないのって思う方多いじゃないですか。もうそれってもう稲葉さんの声じゃないからだということだと思うんですよね。もちろん稲葉さんっぽくなれないからといって誰もが魅力を持つことができないっていうわけじゃなくって、稲葉さんのコピーになる必要はないということだけの話なんですけれど、稲葉さんに熱狂できる理由はまさに稲葉さんの声っていうのは稲葉さんしか出せないからっていうことに尽きるんじゃないかなと思うんです。こんな声他にいらっしゃらないですもんね。結局ファンになれる要素ってその方の声かける発声とかテクニックということだと思うんですよ。なので稲葉さんの声で R&B を歌ったらまた世界観っていうのは全然違ったでしょうし、演歌を歌っても全然違うと思うんですよ。まあ下手したらちょっと違和感があるかもしれないとか、稲葉さんの声でロックを歌われたから稲葉さんの魅力が全開に溢れているっていうことを考えると、やっぱり自分の声っていうのは何のジャンルに合うのかっていうスタイリングの仕方ってやっぱり考えた方がいいと思うし、結構面白い話だと思うんですよね。少しでもこの動画面白いなと思っていただければ、グッドボタン、そしてチャンネル登録をしていただけると本当に嬉しいです。インスタグラムとツイッターもやっているので、ぜひ僕とつながってください。コメントもたくさんいただきありがとうございます。全部叶えられるかわからないんですけれど、リクエストなどあればぜひお寄せください。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。ボーカルスタイリストの西高政でした。